女芸人マニアとして知られているお笑いコンビ、若よあなたは、の新堂辰巳が、これから若売れしそうな女芸人を紹介するこの連載。今回は、公安の女芸人が男性二人を従えるという、新しい形のトリオ漫才師を紹介する、プロフィル。ユニット名、寿司国、結成、2022年4月17日。事務所、吉本興業。養成所、NSC 東京25期生、20年3月卒業。立ち位置中央、斉藤誠優香。生年月日、1999年8月20日。立ち位置左、森海斗。生年月日、1996年11月17日。立ち位置右、ボコ。生年月日、1995年9月7日それぞれ別のコンビでそれぞれ活動していましたが、同じくらいのタイミングで解散。そこで養成所に通っていた頃から仲が良かった3人で組んだそうです。寿司国さんは変則的なトリオ、まず女性1人に男性2人というメンバー構成が珍しい。女性が真ん中にいて、両端に男性を従えている。女性の斉藤誠優香さんは現在、早稲田大学在学中で、大学に通いながらネタも作っています。バル、男性2人と女性1人というメンバー構成で、女性がネタを作ることはお笑い界ではかなり珍しいこと。もっとも斉藤さんに言わせると、この2人は脳みそがないので、ネタを作ってもらうこと自体を諦めているそうです。一見すると、天然っぽい男性二人にしっかり者の女性。こういう場合でも、天然に見せているどちらかの男性がネタを作るケースが多いのですが、寿司国さんは見たまんまのキャラクターで、しっかり者の女性、斉藤さんがネタを作っています。バル、トークなどで斉藤さんが二人の男性のことを雑に扱っても、怒ることは全くない。むしろ下手に出て、女帝の言うことなので、と、まるで召使いのように崇めているように見えます。果たして本当の関係はどうなのか、気になった私は、トリオで揉めたりしないの、と男性二人に聞いてみましたが、森海斗さんの回答は、揉めることはないです。従うだけなんで。お子さんも、発注通りにやるだけ、二人とも、斉藤さんへの忠誠を誓っているようです。ただ斉藤さんが二人に圧をかけすぎてしまうことが多いためか、森さんとボコさんは最近、何の断りもなくラジオを始めたそうです。やはり、恐怖政治のストレスがあるのか、ラジオぐらいは羽を伸ばしたいな、とボコさんは漏らしています。お笑い界では最近、ストリオのコント師が増えています。でも寿司国さんがやっているのは漫才。コント師は多いけど、ストリオの漫才師は非常に少ない。大昔は別ですが、今は認められているトリオ漫才師が非常に少ないのが実情です。